電源オンにしたよ。違う違う、あれ、充電器のやつ。どうして？電池だけでつくんじゃないの？いや、あれは多分、電源切れた時の予備的なあれじゃないかな。ついた。ちょっと NG だったな。失敗したんじゃないか。わかりやすく指さして。そう。変わってる。できたよ。あ、まだOK だね。動画。何分ぐらいかかるんだろう。水色からスタート。あ、一応見えてるね。あれもう一周回ったこれ。70色出るのかなこれ。もしかして。水色からだね。ね、水色。これ水色かな。青。次青だったら。あ、これで終わりだ。約1分ぐらい。ローテーション1分ぐらい。